はい、こんにちは。栃木のたけし農場です。今日は、5月27日です。で、午前中雨降ったので、午前中はね動画作成をして、午後ちょっと買い物行ってきました。で、ホームセンターで、さつまいものね苗を買おうとしたんですが、どこ探してもさつまいもの苗売ってませんでした。で、生姜の種がね、半額セールで売っていたので、じゃがいもの種手に入らなかったんですが、生姜の種が安く手に入りましたんで、リベンジで巻こうと思います。まあ、目出し中のね、生姜も、まあ、諦めたわけじゃないんですけど、出てくる可能性かなり低いんでね、これを巻きたいと思います。で、5月27日なんで、かなり外気温高くなってますんで、これを2つとかね、3つに切って植えると、多分切り口から雑菌が入ってね、腐ってしまうので、もうこれはね、切らないでこのまま直で巻きます。はい、これから巻いていきたいと思います。はい、じゃあ準備ができましたのでね、植え付けていきます。よっこいしょ。で、先ほども言いましたようにね、今回は切らずに植えます。で、普通はこの胸に対して直角に入れるっていうかね、置くんですが、今回はスペースがありますので、直角じゃなくてね、縦に入れてきます。よっこいしょ。で、30センチですね、この移植ごての長さ、間開けて、これなんかね、もったいないよね、この塊入れちゃうともったいないんだけど、これでね、また切って、腐っちゃうとね2回連続失敗になっちゃうんでね、ちょっとそれはショックでかいんで、切らずにこのまま植えようと思います。まあ結構株数植わるかんね。で、またこの次ね、ホームセンター行ってあったら買ってきて、これと同じような植え方をしたいと思います。あ、もうあれかな、オフフレームになっちゃってるかな。よっこいしょ。ちょっとアングル変えますね。よっこいしょ。あ、全然、あれあれ、違うとこ映してる。そんなことねえよな。はい、よっこいしょ。あまり多くないんでね。はい、よっこいしょ。よいしょ。じゃあこのね、移植ごてで1個分開けます。
はい、種がね余りましたので戻りながら空いてる場所にね、種を置いてきました。ちょっと奥の方2メーターくらいはね細かく植わってます。よいしょ、じゃあこれをワイドにして、はい、じゃあ種まき終わりましたんでね、今度は土を戻していきます。はい、終了です。で、この後ね、藁を乗せるんですが、さすがにね、今日午前中雨降ってたんで、今藁を動かすのは非常に雨含んで重いんで、今日はやりません。明日以降ですね、明日以降を、明日の午後あたりだよね、午前中はまだ重いでしょうから、明日の午後あたりから、この上にね、藁を敷いて、乾燥を防止します。その作業をやりたいと思います。まあ芽が出てますんでね、すぐにこう地面突き破ってね芽が出てくると思うんで、これで失敗したらちょっとショックでかいよねよっぽど今年は生姜に嫌われてるということでねまあまた次回ね、ホームセンター行って、安くね生姜の種売ってましたら、また買ってこようと思います。はい、以上です。お付き合いありがとうございました。